スさん結婚してたわ、ありがとう、ありがとう、求婚タワーありがとう。センキュー、ありがとう。今日はね、お、着替えてきた、いいね。Thank you. Dun, dun, dun. ちょっと待って、みんなが桃人間になってるんだけど。ありがとう。うわ、桃人間、桃人間ばっかいる。お尻アバターって呼ばれてるんだけど。桃なのに。テシさん、結婚とはありがとう。今日はね、後ろに貼っていく方式でやっていこうと思います。ありがとう。ありがとう。みんながお尻人間って。人間じゃないよ。もうちょっとさ、あ、ごめん、落ちた、ガムテープでひっつけるね。ごめん、ごめんごめんごめん、あの付箋のあれじゃ耐えられない重さだったみたい。落ちた、ごめん、ごめん、ごめんよ。せっかくこれで貼っていこう。プレゼントに欲しいものだって。違うよ、違うよ、お礼を貼ろうっていうことだよ。ちょっと待ってよ、つけるね。ちょっとね、もうかも初めての試みで失敗してるよ。これさ、名前を大きくした方がいいです。
拡大線と見えないかも。あ、またガムテープつけなせてた後ろに。やばい、団長の人たちが桃人間なんだけど。誰が誰だか分かんなくなっちゃう。トシさんありがとう。こんばんは。こんばんは。あ、そうだった。あのね、誕生日になるまでにこれがむ。一緒に撮れた。え？きっと大丈夫だと思ったけど。これ19っていう風船なの。待って、なんか全然膨らませれてないよ。やばい、桃人間がいっぱい増えてるから結構怖い。下手くそなんか。なんか空気入ってないよね。なんで？なんで入ってないの？なんでだよ。これめっちゃ頑張ってるんだけど、なんで？じゃあもう一個の方ちょっとやってみよう。私がちょっと膨らますの下手すぎるっていう事件が発生してるんですが、今
構差し込んでるんだけど、もっとかな。あれ僕膨らんだことあるんだけど、なんでだ、去年は膨らませたんですよ。私がどれだけ膨らむのが下手なんですかね。あれれ、じゃーん、1個できた。1歳、1歳、長生きだね。あともう一個完成できたらいいんだけど、もう完成できなかった、私は今日1歳ってことになってしまう。コツをつかんだよ。見せるときはどうやるんだ。試験16歳にもなるね。確かに。19歳じゃないから持てないんだけど、91歳91歳になっとった。準備はきっとできたよ。だってこれもあるんですよ、見て。でもこれどうやってやるか分かんないのか。おめでとうってやつなんですけど、いや、くす玉。
るんか。あ、でもこれめっちゃ反射する。ピュン。くす玉はダメだな。これもあるよ、後で出すね、誕生日になったら。さっきのストローはあるよ。あとケーキがそんな大きいやつじゃないけどあります。ホールケーキじゃない、さすがに。明日は分かんない、明日は普通に家で食べるかもしれんけど、とりあえず今そうタルトにした。カウントダウンね、カウントダウンでもう携帯がこれしかないから。こちらで数えてくれるの？ありがとう。やったー、ケーキ買った。おい、ありがとう。もうすぐ、もうちゃんと同じ誕生日なの。もうすぐ私ね。おお、おめでとうだね。一緒に結構ね、ファンの方も、モーカの誕生日にめっちゃ近い方とか、同じ日の方とかもいらっしゃるんですよ。ゆたさん、ケーキありがとう。18歳を振り返ってです。確かに。18歳のモモ、でもなんかついこの間すぎて、あと1500秒。1500秒。なんかね、本当にね、こないだなんよ、18歳って。やり残したこと、18歳のやり残したことか。うーん、でも私やり残したことがそんなにないくらい充実してたかもしれない。そう、日もたり配信、あ、そう、2杯はちょっと履いてなかったので、それはね、ちょっと19歳の目標なんですけど。ねえ、見渡り配信は初めて。おめでとう、最初に来るメンバーで。いや、でもおめでとうはいつでもいいよ。明日会った時に言ってくれるだけで私は嬉しいよ。だってもう明日もみんなメンバーは早く寝ないとなので、会った時に言ってくれるだけですごく私は嬉しいの。桃が好き、桃が好き。明日のお仕事は早いわけではないけど、ユミリンさんの卒業公演だよ。寂しい。明日は
明日は誕生日だけど寂明日うん明日か明日誕生日だけど寂しい雑誌もそう雑誌で結構18歳で高校最後で結構雑誌とかにも参加させていただいたりとかあのヤンマガウェブの方の撮影をしたりとかみんなでたくさん近くで会えるようになったりとかそういろんなことができるようになってこの1年ですごくなんか思い出とかもいっぱいできたし後輩もできてそうあと自分がなんかこういろいろ成長できた1年だったのじゃないかなと思います。そうだね高校卒業してねいろいろ仕事に集中できたりとかパイセンになった1日でしたね。あ、1日じゃない1年でしたそう、そうです。夜遅くまでねなんかお仕事あ、そうそう深夜番組に出れるようになったり配信が12時までできるようになったり今日はもう12時超えることができたりねどうしようこれでブチって止まっちゃったらでもちゃんと確認してあの12時以降できるように確認したので昨日多分大丈夫だと思うんですけどちょっと怖いんだけど誕生日になった瞬間ブチってなる活動の幅が広がった一年そうだね本当には大丈夫だよ充電しながら今やっとりますのでうん切れたら確かにまあそれはそれで面白いけどチュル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 あと1200秒だと何分だもーちゃんに大人っぽさを感じる大人っぽさを感じてくださってますかね。あと20分か。今日は子供っぽいですか？あら大人っぽい日あるのかな私大人っぽい日はない気もしますね。これ貼れるようにガムテープ。声が大人、声大人っぽいですか？そうですよ、僕はもうラストティーンですよ、ラストティーン。ずっとバブちゃんでいてくれる。ずっとバブですか？あんま変わってないって言われるよね、結構。
人っぽいメイクしてみた。大人っぽいメイク、わかんない。今でも結構頑張ってメイクしてるからどうやろう。ラストティーンね、貴重だよね、大切に過ごさなきゃって思ってる。モーサー君、本当ですか。まあね、モーカーは確かにもう本当に顔とかも童顔だけど、私も自分でそれを感じる日も多いけど、まあいいかなって思って過ごしてる。あんまないそれも個性だなとは思っておりますだからね、無理に大人になろうとか思ってないけ。だっていずれ絶対大人になる日が来るんだもん。そう、もうどんなに子供になりたいって思っても大人になる日はいずれ来るから。そう、3年前のクラコンはちょっと絶対やばいんだけど。考え方しっかりしてますか、ありがとう。こんばんは。いつか大人にはなるけど子供にはない。そう、もう戻れないから、大人っぽく今頑張ることはできるけど、今しかできないことをいっぱいしたいな。19歳はもう、19歳も多分もう子供じゃないけどさ、多分中身は大人っぽい。いやー、どうなんですかね、私の中身はそんなに大人っぽくはないけどって感じ。子供っぽいことの方が結構好きだったりする。成人、そう、19歳って全然子供じゃないんよけど そうけどね、ツインテールとかもう私は19歳はしたいな。だるまさんが転んだ本気でやれますね。考え方は大人で子供、行動は大人と子供はそれは確かに分かんない。なんか考え方は結構ちゃんとしてるって言ってもらえるんだけど、行動は本当に子供、行動とか好きなことは子供だし、ね、そう、ツインテール卒業しません。似合わないって言われても卒業しません。虹を追いかけるはちょっと卒業しようかな、もうごめん遅くなって。全然遅くなってないよ。ツインテール2杯ツインテールに2杯か。ツインテール2杯から卒業しないで、ありがとうアイドルのうちはね、ツインテールしないと。クラコン頑張ってた、本当に？よかった、めっちゃ久しぶりすぎてさ、もう久しぶりすぎてあわあわしてたんだけど。そう、アイドルの特権だよ。多分アイドルじゃなかったらもう多分18歳でもツインテール低めのはしても高めのはしてないと思うの。だから本当に、そう、全然ね、普段するの可愛いと思うんだけど、自分でするの
苦手だからね。だるまさんが転んだ苦手だったもん。 TVer で見れるけまだ見てない人見てみてね。18歳最後のスクショ。コンス学校かった。嘘、頑張ったのにめっちゃ弱かったもんか。にゃん、凛々しかった。嘘よかった。ツインテールは二十歳までで、あなたは決めないで。トゥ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 。下ツインになっちゃった。おかえりのとこもえがさんとツインテルもどき、そうツインテルもどきやで。そんな歌、そうだよ、ツインテルたちまでって言わないでっていう歌がある。歌っていうかアイドルさんの歌なんだけど、ビンゴ。あと10分。グリアリンティの高松選手嬉しい。最強ツインテールはね、歌ったことないかな。僕の好きな、あ、これじゃあ止めれないか。うんで二つに結んだ男たちはクリーンだけ。これ止めるだけじゃ難しいね。デカリボンね、欲しい。あ、それね、なんかさ、謎すぎる付け方し。こんばんは。
53分。53分だよ。あと7分で18歳が終わってしまいます。18歳のおーちゃん素敵って、本当ありがとう、嬉しい、そう言ってもらえると。ハッピーハッピーバースデーケーキのキャンドル、ふぅふぅふ。15歳だったおもちゃが、15歳のおもちゃの配信はどうでしたっけ、なんか、こんにちは、こんにちはみたいな。そう。デビューした時が、デビューした時は受かったのは14歳で、入ったのは15歳。そうそうなのですよ。なんかあのリップップさんが、気合満タン、いい女って言われて、いい女いい女じゃないもん、思うか。寝ないで、あと3分頑張って。あと3分で寝ていいから。やばい、あと3分だ、早っ。15分から始め、15分とか16分ぐらいから始めてるのに。今日はちゃんと起きてる。寝るしかない。じゃあ寝る。寝てもいいよ。あと2分。
あと2分だよ。あ、18歳の歳起きれる方はよかった、一緒にお祝いしてくれると嬉しいです。バイバイ18歳。あ、嬉しいけど、嬉しいけど18歳のままがいい。あと1分2分だ。やだやめてやめて迫ってきたよ、迫ってきた。さようなら。さようなら。十？もうちょっと？もう誕生日？待って、誕生日？あ、誕生日！誕生日だ！イエーイ！じゃーん！あー！タワーもありがとう。ちょっとタワーが消えちゃう。おめでとう、ありがとう。タワーのやつ消えちゃう前に撮りたい。ありがとう、みんな。待って待って待って、やっ、パパとマネージャーさんからメッセージが来てるよ。ういしょういしょ。あー、友達からも来てる、嬉しい、ありがとうありがとう。ありがとう。あー、もう19歳になっちゃった19歳になっちゃったよ。ありがとう。ちゃんと撮れてるかしら。ありがとう。あ、時間は止まらなかったね。19歳になりました。赤見えない、可愛くない、これ買ったの今日自分で。え、これってさ、消えない、消えちゃうやつかな、やっぱ。あ、タワーちゃんが消えちゃっていく。ちゃんと撮れてるかな。ありがとう。こちらの世界ありがとう。やったー。確かに壇上のとこでわかるかもしれん。すごい、もう12時か。もうもうか、初めてこの時間を超えたんだ。僕初ゼロ時ももちゃんですわーい。ありがとう。
ちらじ。シンデレラタイム突入。みんなツイートもしてくれてるの？嬉しい、ありがとう。後で絶対見る、全部ツイートしてください。トレンド入るかな。これ19歳はどうだろう。あれどっちだ。あ、これ91歳え？こっちか。あ、できた。19歳になりました。イエーイ。9歳。ありがとう。タワーいっぱい追いついてなくてごめんね。お誕生日おめでとう。ありがとう。刑事上待ちにスクショした。待って、壇上がもう本当に桃。誕生日おめでとう、ありがとう。やばい、後ろにタワーのやつのお礼書いていこうと思ったけど間に合ってない。誕生日おめでとう、ありがとう。わあ、すごい。ああ、みんなといっぱい会えますように。生誕祭成功しますように。いっぱいいっぱいいろいろ。だってでも間に合ったよ、桃花の方では。できてると思うけんお礼するね。あ、欲張っちゃった。ありがとうございます。流れ星、お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。また私はくる。またしまくりなんですよ、もう本当に。どうしよう、タワーのお礼明日の夜配信でするとかどうでしょうかね。今日多分ももか間に合わないよね。今日みんなにカキカキしてここに貼っていこうと思ってたんだけど、明日の配信でここに貼っていくっていう感じにしようかな。猫ちゃんが欲しいときはぜひ我が家猫ブリ、猫ブリーダーさしてるの。旦那バトン願いも一つかなったから今の願いもね、かなったいいな。
イベント前日大丈夫だよ。明日も書いて、それでも間に合わなかったらもうちょっと後日に書くことして、でも明日あの iPad とかに写して写真を書いていこうかな。じゃあそれとケーキがあるんですよ皆さん、こんな時間なんですけど、こんな時間なんですけど、あとさっきやんちゃんからも LINE が来てた、ありがとう、後で見るね。ケーキがあるんですよ皆さん。え、これどれぐらい暗くなる？あ、いいぐらいじゃないですかね。ホールはさすがに食べれないんですけど、あとケーキをちょっと待ってね。もうすぐ19本はちょっとね難しいと。準備中。他のメンバーの誕生日配信もこんなにバタバタしてるのかしら。誕生人間が桃人間になってる。もみんなバタバタしてた？アバターが揃った。嬉しい。ちょっと19歳っていうあれも、あ、私どこにろうそく置いてるんだろうと思ったら普通にお皿の横に置いてた。普通にどこにあるって思ってたら。じゃーん。どういう風に刺すのがあれですかね。みんなから見たら19歳はどっちだ？こっち？で、合ってる？で、ぬかちゃんライターします。うん、これの使い方がやばい、わからない。あ、ロックされてこれの使い方がわからないももです。
がつけれない。グッド。モーガンは下手くそかもしれないですね、これは。下手くそかもしれない。つかない。あー、ちょっとモーガンにはまだ使っちゃいけないものだったのか。ダメだ。確かにね、つけなくてもいいけど。じゃあちょっと待って、ちょっと待ってね。なんとももかさん、秘密で秘密兵器を作っている、まさかの。よいしょ。なんかやってることも本当にさ、あのさ、15歳の時と何も変わらないの、私。やってること変わんないよ。よっしゃ、できた。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Momo san. Happy birthday to you. 自分で歌うの面白いね。イエーイ。いくよ。おめでとう。おめでとう。もうね、そう、ずっと変わんないね、もうか。玉なんか開いた。
おめで、あ、おめでとう。あ、なんかくす玉って扱い難しいんだね。確かに。おめでとう。す電気が。意外に電気あんま変わんなかった。照明があったから。可愛くない？このハッピーバースデー、これもあるんですけど、みんなが今までにくれたセーターのラワーも、持ってきました。いつもお部屋に飾ってるのですが、これはそう2022年で、もう一つは2021年のピンク。これはもう毎年可愛い花冠を、ありがたい、本当にありがとう。にこれともう一個ある。かわいい、うん、ピュッ。2021年の花冠です。ベールがね、そう花嫁さんみたいな。じゃあケーキ食べていきましょうかね。ちょっと全部は食べ、わかんない、食べれるかわかんないけど、うん、配信で、配信している合間にちょっと溶けてきちゃって、ちょっといただきます。マスカットのケーキにしました。明日はむくまないと信じて今これを食べています。
ハンクリーム、これカスタードだよ。カスタード、カスタードクリーム、鼻にマスカットつけてそれはそれはもう初めて言われた。もう仕方ないですな本当に。さあ冷た、なぜかついちゃった鼻に。なんかこれ15歳からずっとしてる気がするんだけど。しかもいつも手でつける。なんでですかね。カスタード全然乗っかない。本当に食べるのが難しい。でかいよ。おいしい。改めて受験生おめでとう。ありがとう。あ、いっぱいケーキ食べられますように。いっぱい笑顔で過ごせますように。北海道行けますように。ありがとう浩司さん。インフルにかかってハム行けなくなりました。本当にごめんなさい。インフルになっちゃったの。ありがとう、お祝いしてくれて、おってくれてありがとう。ハミはまたまた次の機会に会おうね絶対。ありがとう浩司さん。最後まで見る？あれ無理せんでね。ありがとう、またお礼させてね。早く治りますように。流行っとるもんね。X にお歌おめポストしてきて、ありがとう。
朝まで配信って朝まで配信したらもうか公演中にもうヒューってなっちゃうよ寝ちゃうよこうもう翔さん、ありがとう。ありがとう。明日とかからお礼していくね。ここに貼っていくね。ありがとうみんな。動画作ってましたけど画像悪くなってないで。見るよ。全然気にしないで。みんなお祝いしてくれてありがとう。でも明日は明日っていうかもう今日誕生日なんだけど明日の公演は自分の多分誕生日ってことは忘れてもう本当にゆみりんさんのことをたくさん考えながら踊ってで次の日ファンミーティング楽しんで次の日自分の生誕祭で誕生日をもっとお誕生日だーってなろうと思いますよろしくお願いします。お話し会で教えてくれた衣装作った楽しみ。後で絶対見るからね。なんかお姉ちゃんから来てる19か怖い。もう早すぎるらしい。私がでも19歳になるのは早いらしい。ツイートって嘘。やったー。アリスもカトレのやったー。何ありようかなってポスト。幸せ者じゃん。ファンミ参加したかったけど都合がつかない。ごめん。大丈夫だよ。また会おうね。そうだよ、あと1年で20歳になるんだよ。怖くない？恐ろしいよね。なんか私が20歳っていうのが自分でも恐ろしいもん。なんか同じ誕生日のイメージのこと。どうなんだろう。でもいとこがお誕生日なので今頃多分お誕生日おめでとうってなってると思う。になってもペロペロいきます。この顔で答えろ違うバージョンの写真の面として。ありがとう。 JK 卒業した時そう。なんなら多分メンバーでまだモーカのこと高校生と思ってるメンバーいると思うよ多分。なんかたまに言われる。あれもう高校生じゃないですよって言ったら、あれそうやったっけってよく言われるので多分みんなの中でまだ時が止まってるんだと思う。そう。わあ、ありがとう。ひなっぴさん。ガオーと、ありがとう。ありがとう、またお礼するね。ありがとう。そうだよ、もう学割は使えないよ。そう、制服ユニはねしたことないよ。もうしてみたかったけど。もう19歳か
19歳はいっぱい楽しみます。ウキウキルンルン楽しみます。幼い頃の僕がともかく、時間湧いてきた。まだなんか湧いてないかもしれない。どうしよう。あ、でもおめでとうって言ってもらえて湧いてる気持ちもあるんだけど、なんかなんかでもまだ本当に19歳かねーみたいななってる。そう、誕生日始まったばっかり。時間が、そう、時間がなんかまだ湧いてない。なんか生誕祭とかでももっと湧いてくるのかな。なんかこんなにさ、お祝いしてもらえて、なんかなかなかない。まあ普通に、なんだろう、アイドルじゃなかったら家族とかお友達とかお祝いしてもらえるだけでも嬉しいのに、こうやってアイドルになったことでよりたくさんの人にお祝いしてもらえて、本当に本当にすごいことだよね。って思う。だから本当に嬉しいなって思う。うん。誕生日おめでとう。ありがとう。幸せ者ですね、本当に。そう、こんな大勢の方にお祝いしてもらえることになってもほとんどないことだと思うので、そう、嬉しい。そう、お風呂は今から。たくさんありがとうございます。アバターね、アバターさん。なんか後ろのさ、なんだっけ、後ろのステージもピンクやけん、なんかすごい同化してるんよね、みんな。みんなが、みんなのアバターが同化してる、後ろの背景に。めっちゃ面白い。なんか自分で作ったアバターなのになんかめっちゃ面白い。今日ユミリンさんにいっぱい見てる。うん、絶対写真撮りたいけ。そう、写真撮りたい。だった。確かにゆらゆら揺れてるよね、みんなで。確かに手つないでるみたい、かわいい。私アンピの卒業式大阪コンサートやれて嬉しかったです。ありがとう。また会いましょう、よかったら。誕生日おめでとう。ありがとう。今夜桃の夢絶対見そう。なんかこの桃人間がいっぱいなんか追いかけてくる夢とか見そう。あ、選ばれなかった本の絵も好き。よかった。可愛いね、でもこのアバター。で、45分くらいになったら読みましょうかね。また明日公演終わりに配信できそうだったらしたいし、お礼もしたいなって
思います。みんなにこのタワーの お誕生日はそう、まだ夜寒いからいっぱい来てる。うん、ありがとう、たくさん本当にお祝いしてくれてありがとう、ありがたやん、くっちゃんありがとう。さあ朝起きてもまだ誕生日そう、もう十分大満足なんだけどねまだ続くので、どうしよう、行く準備頑張って、あら急げー、まあ、こんばんは、こんな夜中にいっぱい来てくれてありがとうございます。これから19歳初めての19歳初めてのお風呂です。メモしてない、急げたっぷりお誕生日味わってな、ありがとう、味わいます、ありがとう。19歳初日から公演、そうなんよ、公演いっぱいいっぱいいっぱい思い出を明日は作る日です。19歳ね、初日からいろんなイベントがあってみんなと会える機会が多いので楽しみにしています。明日はね寂しいんですけど、でも楽しみの気持ちもあるし、やっぱ悲しい気持ちもあるし楽しい気持ちもある18歳と言わないの、確かに確かに、いや言いそうすごく言いそうあるあるだよね。ニコちゃんが19歳つもちゃんに応援しに行く。何それ？何それ？何それ？土曜日のセンター祭行きます。待ってます。待ってまーす。そうカラオケ頑張ってたね。そう今日もうねめっちゃいっぱい歌ってたからね、だいぶファンミーティングの練習も、猫吸い、猫吸いされるのか。オフィシャルサイトにもお誕生日、ありがとう、嬉しい、見る、っていうかみんなのツイートも見なきゃ、今からちょっとお風呂入る前に見ちゃおう見ちゃおう。お風呂がどんどん来るそれはそう、でも多分明日ちょっとね長め寝ない、寝るか、ね、こ
公式さんツイートね、あるよね。そういえばもうかね、0時になった瞬間一番最初に LINE くれたのパパだったありがとうパパ。少し遅れちゃった、全然大丈夫だよ。カニマリス、カニマありがとう。他にも LINE を送ってくださった皆さんありがとうございますえ、そう、カニめっちゃね、パパがカニ送ってくれたんですよ、お誕生日プレゼントとして。もうね、すんごいカニだと、もうおめっちゃめっちゃすごいおカニで、すごいの、身がねすごい大きくてめっちゃ美味しいカニなの。まだあるんですけど。そう。46分、やばい、やばい、もう。ではでは皆さん読んでいきますね。ちょっとこのさ、ダンジョンの、ダンジョンっていうか、このあれも取っとくね、もう。あの、タワーのやつの間違いがないように。きよ。よいしょ。ではでは。13位のレッドさん、ありがとう、お誕生日おめでとう、ありがとう。12位の高木さん、ありがとう、もーちゃん本当にお誕生日おめでとう、ずっと大好き、ありがとう。11位のたーちゃん、ありがとう。10位の百之助さん、ありがとう、お誕生日おめでとう。19歳のもーかさんも応援する、ありがとう、嬉しすぎるよ、ありがとう。キーのひなっぴさん、ありがとう。8のりっくんさん、ありがとう。おもちゃん19歳、おめおめ、あのクリーム返してくるありがとう。7位のドラガンさん、ありがとう。19歳のお誕生日おめでとう。大人、かわいいも素敵、ありがとう。おめでとう、ありがとうね。6位のぴっちゃん、ありがとう。おもちゃんお誕生日おめでとう。お祝いができて嬉しいよ。ももがももが好きだ、ありがとう、ありがとね。5位のユウさん、ありがとう。19歳お誕生日おめでとう。もーちゃん19歳おめでとうのもーちゃんも応援、ありがとう、 Thank you。 ゆいのふくちゃん、ありがとう。ハッピーバースデー、ありがとう。15歳になっちゃった。3位のコーチさん、ありがとう。ファンミ、本当にごめんなさい、謝罪しても大丈夫、全然大丈夫だよ、大丈夫だよ、早く元気になってね、見ててくれてありがとう。2のお疲れさん、ありがとう、ありがとう。1位のスカイデチョウモカが大大大好きのトシさん、ありがとう。夢でもか全然会えない、今日は会いたいよもかありがとう、ありがとうございました。すごい誕生日の瞬間をみんなと一緒に過ごせて、初めてね、初めてこの時間一緒にみんなと話せて嬉しかったです、ありがとう。今日も開発者ありがとう、ありがとう、こちらこそみんな。では明日はイミリンさんの卒業公演
一緒に盛り上げましょう。これからも変わらないじゃん。これからも変わらないやん。今たりねしてるの逆に変な感じだよね、私が変な感じだよね。ごめんなさい。ありがとうございました。おやすみなさい。おやすみ。またね。おやすみー。